はい、皆さんこんにちは。はい、こんにちは。よろしくお願いします。ということで今回はですね、月5万円の主婦が月収103万になるまでにやってきた具体的なポイントというのをですね、今回、杉崎飛鳥さんと一緒に対談で動画を撮っていきたいと思うんですけども、本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。でお名前は杉崎飛鳥さん、はい、はい、ということで今、どういったご活動をされていらっしゃるんでしょうか。はい、はい、まあ一応本業は英語講師をしてもらって、うんうんはい、で SYK の方で SNS クリエイターをさせていただいています。 SNS クリエイターをメインとして活動していらっしゃると、はいはい、あとプラス、まあ、代理店とか。あ、そうですね、代理店させていただいています、はい、いただいているという感じですね、はい、ちなみに今 SYK に入ってからどれぐらいの期間ですかね。5月ですね、 SYK に入ったのが。5月でいうと、まあ、大体半年ぐらいですかね。半年ぐらいですね、うんうん、1ヶ月くらいの期間で。で実は飛鳥さんね、あの実は今回2回目のご出演、3回目だ、そうです3回目だ。なんか確かにそう、あの飛鳥さん2回ぐらい僕の過去の、ね、動画に出ていただいているので、まあ、そっちもね後ほど見といてほしいなと思うんですけども、今回3回目のね実績者のお声ということで、毎回あのさらなるね結果を出されていらっしゃる、あのもう最強のねあの方なんですけども、ちなみにあの最初 SYK を知っていただいたのっていうのは何がきっかけで。それは私も尊敬している英語講師の人が、うんうん、まあ、SNS 集客をあのするのであれば、山崎さんの LINE は参考にするといいよって言って教えてくださいました。じゃあうちの SYK 共同代表の、まあ、最初山崎 の, あの、まあ、SNS を見て、そこから、うん、SYK 弊社を知っていただいたっていう感じですかね。かしこまりました。実際、まあ、どれぐらいの実績が出たかってところなんですけど、これがまあ11月の、ね、トータルでいうと今おいくらぐらいっていう。11月が、100万を超えましたね。103万。103万ですね。はい、素晴らしいですね。もともとあれですよね、もともと月5万円の収入だったところから103万って、まあ、20倍ぐらいか、あの収入がね、増えているということなんですけど、これは何があったのかっていうのをね、ちょっと今日、あの詳しくお伺いしていきたいと思うので、皆さんぜひ楽しみにしていただけたらと思うんですけども、はい。はい、20倍って、まあ、すごいですよね。すごいですね。はい、もうな、その英語講師自体が本当に波がある、うんうん、あの仕事なので、うんうん、ない時は全然ね、もうない感じだったので。もともと月5万時っていうのは、その英語講師だけをされていたっていう。あ、そうですね。うんうん、英語講師。本当の昔は幼稚園教諭だったので、はい、その時代は、あの、お給料があったんですけど、うんうん、まあ、結婚して、まあ、子供が生まれて、それでも自分でやりたいってなった時に、まあ、英語講師として、うんうんうん、だったので、やっぱり、あの、波があって、まあ、だいたい、まあ、月5万だったり、まあ、もっと少ない時も、本当、全然少ない時もあるので。ああ、うん、そうなんですね。まあ、もちろん、ゼロに近い月だったりとか。うん、あります。うん、すごいですね。そこから、まあ、月収103万というところで、あの、実際に、まあ、どういうことをやってきたのかっていうところも、ちょっとね、聞いていきたいなと思うんですけども。はい。よろしくお願いします。はい、お願いいたします。でも、まず今、あの、まあ、飛鳥さん自身もね、まあ、SNS をまあやられたりとか、まあ、あとは SNS クリエイターとして、ね、運用代行っていうのをクライアントさんのアカウントを、まあ、担当されていらっしゃったりとか、あと代理店として、まあ、こういう LINE の配信とかをですね、まあ、通じて、あの、そのお客様に一番合ったサービスっていうのを、まあ、あの、ご案内をさせて、あの、していただいてるっていう感じだと思うんですけども、まあ、なんかその LINE を使ったマーケティングであったりとか、あと飛鳥さん自身が、まあ、そのお客さんに対しての向き合い方とかね、まあ、そういうマインド的なことも含めて、なんか大事にされてるポイントとかっていうのはどういったあたりですかね。やはりですね、この SNS クリエイターっていう仕事自体が、すごく可能性があるものだと思ってるんですね。で、私が本当に、あの、今お金がね、出て分かったと思うんですけど、すごい変わったんですね。なので、これから SNS クリエイターになりたいとか、なろうと思って、私に連絡くださった方、今決めてくださった方にはもう、絶対に成功してほしいって思ってて、なのでもうその背中を押した人たちには、私がどうやって成功したのかっていうのを、あの、本当は独り占めしないで、あの、お伝えしてます。うん、そしたらやっぱりね、結果がもう出てるんですよ。で、そこからすごくあの、感謝の LINE だったりだとか、いうのをいただいて、うん、そこがやっぱり大きいかなっていうふうに思いますね。なるほどですね。じゃあもう、飛鳥さん実際連絡をくれた人に対して、もうそれをもう全力でもギブをして、あの、まあ、どうやったらその人が本当にその目標を達成できるのかっていうのは、やっぱり、あの、お客さんファーストで親身に、あの、
いわゆるまあアドバイスであったりとか、そういうやっぱ寄り添ってあげてたっていうところもやっぱすごい大きかったってところですよね。本当それが多分一番だと思いますね。確かに。やっぱり最初決断してもみんな絶対不安になると思うんですよ。私もやっぱそうで、SNS 苦手で入った人間なので、やっぱその不安になる気持ちがすごくわかるんですよ。で、まあ、本当ノウハウ的な部分に関してはサポートラインがプロなので、まあ、そちらをもちろん活用していただくんですけど、こういう精神面でどうやってやったら、心折れずにというか、より頑張ってできるかなっていうのは、まあ、前職の経験があるので、でもその英語を話せるようになりたいけど、途中で挫折仕掛けるんですよね、みんな。そういった時にどうすればいいかっていう教授法とかを学んでたので、この辺を、意識しながら、自分が関わったお客様にはお伝えして、一緒に頑張ろうねっていう感じで、やってきましたね。あ、なるほどですね。まあ、実際 LINE で関わってくださってる読者さんとかに対してもそのメンタルサポートっていうところ、まあ、ここはね、僕もすごいアスカさん見てて、すごいなっていう、まあ、僕ら自身もね逆に勉強させていただくと結構多かったりするんですけども、やっぱそこですよね。なんかよくね LINE の配信とかマーケティングとかだとね、まあ、もちろんこういう情報発信でお客さんに情報を提供するっていうのはもちろん大事なんだけども、それだけじゃなくてそのメンタル面のそういうサポートだったりとかね、すでに別にね、例えば、じゃあ、アスカさんとか自分のとこの商品を別にまだ購入してくれてないお客さんだとしても、どうやったらそのお客さんのために、まあ、そのメンタルサポート面でアドバイスが的確なね、アドバイスできたりとか、まあ、悩みの解決の、まあ、切り札を、提案できるのかって、これって結構やっぱ信頼構築する上で一番僕重要だと思うんですよね。なるほどですね。じゃあもう今回ね、まあ、結局売り上げっていうのはやっぱりもう信頼を積み重ねていった結果、その一部がね、もちろん自分にとっても返ってきたっていう。本当にそうです。前回出させていただいた時に、北野さんのこの、インタビューの中で、私が背中を押した人たちが成功してほしいんですよっていう、それが私の今月の目標ですみたいな。で、本当にそうなって、だからそこがやっぱりすごい嬉しくて、またその人たちが、本当に自分も変わったし、もう転職だよ、みたいな風に言ってくださる方もいて、そこからまた自分が良かったことをお客様に今お伝えしているので、もうなんか幸せの輪が広がってるような状態になってます。素晴らしいですね。実際にじゃあ、あとは、まあ、実務面的なところで、例えば、他に、まあ、アスカさんが、LINE の日々の配信とかで、まあ、ちょっとこういうとこ気をつけてるよ、みたいなのも、もしかあれば、ワンポイントアドバイスでちょっといただきたいなと思うんですけども。はい、日々の配信の中で、まあ、いかにこう、自分が、変われたかっていうのを、まあ、実体験ですよね。っていうのは、お伝えするようにしてます。で、なんでかっていうと、私自身が、まあ、英語の方をやってたんですけど、SNS の、まあ、集客っていうところで苦手だったんですね。はいはいはい。で、SNS がやっぱり苦手で入った人なので、この SNS クリエイターに興味があるけど、やっぱり苦手だから大丈夫かなって思ってる人に対しては、私ができたんだから大丈夫だよっていうのは、本当、お伝えしてて、まあ実際にぶっちゃけね、講座内でブレイクアウトルームっていうのがあるんですけど、はいはいはい。ね、あの時に、まあ5月に一緒になった人たちが、私の今の活躍を見てて、DM だったりだとかメッセージをくださるんですけど、本当に、なんか、めっちゃ苦手って言ってて、なんか、だよねみたいな。はいはい、はい。私は本当になんか、すごい、可能性はあるからできたらいいけど、まあ運用代行はできると思ってないし、まあ、むしろ私ができたら誰でもできるぐらいな感じになると思うんだよねぐらいなことを最初言ってて、だけど本当にこうテンプレートがねしっかりとあって、それにのっとってやって、まあ実際やっぱりアウトプットするっていう部分が大きいと思うんですよね。こう習ったことをまあご縁があってクライアントさん担当させていただいて、その中でさらに学ばせてもらったっていうのもあって、で、今もそういうのがありながらも、まあ、やらせていただいてる形になるので、やっぱりこう学ぶだけじゃなくて、実際やったから、こうね、お客様から感謝もされたりだとか、リストが取れたとか、まあ、制約につながったっていうのが、今、まあ、自分の自信にもなっていて、だからまあ、やらないまんまだったら、私は苦手で終わってたから、絶対こう、今見てる方の中にも、こう、走れる。SNS やったことないしっていう人、はい、でも
大丈夫だよっていうような、私も苦手だったんだよっていうような話は、うん、LINE の中とか、あとは、まあ、YouTube の動画とかでお話をしたりもしてますね。自分自身の実際の実体験をもとにして、やっぱ語るっていうことで、説得力の勝るものって多分ないと思うんで、まあ、そこのね、うん、エピソード的なところっていうのをしっかりと伝えていったから、お客さんも、あ、それだって飛鳥さんができたんだったら、じゃあ私もできるんじゃないかと。うんうんうん、っていうところで一歩行動にね、踏み出していただくきっかけを作ることができたと。うんうんうん、ちなみになんか、飛鳥さんの今後の展望とかってなんかあったりするんですか？今後。こういう風になっていきたいみたいな。そうですね、まあ、今後もまあ継続して、うんうん、まあ、SNS クリエイターで頑張っていきたくて、うんうん、でこうさらにこう自分が、うんうん、つないだ人たちも成功してほしいんですよ、うんうん、だからその人たちもこうやって YouTube に出たりだとか北野さんの動画に出て、はいはい、一緒にこう自主的者の声に出てもらいたいっていうところがまずあるんです、うんうん、私から出た人たちでさらなる先には、私やっぱりこう英語講師として、ねうん、SNS 集客に悩んでいたので、うん、同じ講師でやっぱりこうセミナージプシーしてる人いっぱいいると思うんですよ、はいはいはい、私が本当にそうでこうノウハウばかりを求めて、うん、こうマインド面を全然鍛えてなかったので、あ、昔そういう時期があったんですね。そうなんですよ、だから本当にもうセミナーばかり行ってて、はいはい、でもやっぱりこう成功者のもとにこう行ったことによって北野さんだったり山崎さんから直接お話を聞く機会が増えて、やっぱりこう気持ちの面ですごく変われたんですね、うんうんうん、なのでやっぱりこうノウハウを求めることばかりに頑張っている先生たちにもうちょっと違う方法をこう集客につなげる、本当にお金につなげるにはどうしたらいいのかなっていうところ、うんうんうん、でやっぱこう SNS クリエイターっていう道もね手段の一つとしてあると思うんですよ、うんうん、でメンタル面もやっぱりすごく変われたので、うん、この方たちにもまあお伝えできたらさらにいいかなっていうところと、まあ、自分もね、うんうん、英語も好きなので、うんうん、また英語のお仕事で SNS を使って発信の方もいずれはしていきたいなと思ってます、うんうんうん、今 SNS クリエイターの方に力を入れて、はい、なるほどですね、はい、かしこまりました、ありがとうございます、はい、じゃあまあ、当時、まあ、最後にちょっと一つ、まあ、昔の自分に対して一言どんな言葉を投げかけてあげたいですかって、まあ、毎回のねこれシリーズなんですけども、はい、もし投げかけてあげるとしたら、もう今のあれさ、この動画撮ってるのがちょうど12月の10日なので、今日の時点で飛鳥さんが当時の自分に対してこういう言葉を投げかけてあげたいなっていうのがもしあれば、はい、はい、当時の私に9月にもうさらなる決断ですね、はい、をしていなければ、うん、あなたはもうそんな通帳に100万というお金が入ってくる世界は見ることができなかった。おー、あの時決断していなかったら、大事です、行動大事ですっていうことを伝えたいですね、うんうん、本当行動しなかったら、うんうん、今までの全てが無駄になっていたと思う、うんうんうん、最後の多分一押しするかしないかで多分こう分かれると思うんですよ。私もあそこで、うん、あのまま最後の一押ししてなかったら埋もれてたと思います、すごい。そうなんですね、うん、はいはいはい、でもそこでやっぱりさらなる自己投資なんですよ、うんうんうん、もう本当になけなしのお金、うん、たまたま英語の方で、はい、収入があったので、はいはいはい、でもそこからですよ、変わったのは本当に。良、うん、かったなと思ってますし、そうだったんですね、私からつながった人たちが良かったなって言ってくれてるのが、うん、何より嬉しいですよね、うん、本当に。それはね、本当に。そうですね、うん、素晴らしいです。ありがとうございます。はい、こちらこそありがとうございます。はい、では、最後にですね、まあ、飛鳥さんね、LINE の配信もすごい上手なので、ぜひ皆さんもね、チェックしていただきたいと思うんですけども、概要欄にね、LINE のリンク、飛鳥さんの貼っておりますので、まあ、こちら登録いただくと、今だけ月3万から10万稼いでいくためのエッセンスクリエイターの教科書というのをですね、無料で、ゲット、手に入れてられ、ゲットできるということですので、はい、ぜひね、こちらもチェックしてみていただけたらというふうに思います。はい。よろしくお願いします。はい、はい、お願いいたします。ということで、飛鳥さん本日はお時間いただき、本当にありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい。